どう？とてもいいです。今晩はよく寝られるな。ありがとう。今回は本当にご苦労様でした。いいえ、先生の方が大変でした。ありがとうございました。努力を続ければもっと良くなる。それが君の本当の実力なんだよ。それなら先生にもう一度お願いして私を育てていただかなければ、先生がいなければ私もありません。ちゃんとできたか？できました。うん。今夜打ち上げだ。はい。みんなでパートで行こう。今日は付き合えなくなった。王さんどうも上？まさか残業だよ。古賀さんが来るんだ。加藤さんか？会社の看板でどこだな。今日の録音は何番で？そうなんです。焦らないで。一人ずつ。古賀先生、ハサム。ありがとう。カメリマ。ハサム、阿賀先生、ありがとう。ありがとう。ハサム。ありがとう。古賀先生。古賀先生。これからも応援してください。ハサム。古賀先生。ありがとう。ありがとう。ありがとう。さよなら。古賀さん。お金がなくて私のレコード買えてないのか？私のレコードを買えるように頑張って仕事してください。いえ、私は。失礼。まだ仕事があるんで。すみません。当先生はまだ来ないですね。どっか痛いましたか？いえ、切れないです。まあ皆さん、今回の録音は完璧でした。皆さんご苦労様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日の録音はどうでしたか？本当に良かったですよ。本当のこと言ってくださいよ。毎回同じことばっかり。本当ですよ。古賀さん、私は台湾の歌謡曲の作曲家です。台湾にも歌謡作曲家いるのか？台湾ではまた始まったばかりです。先生は台湾で有名なんですよ。
将来君の作った歌が歌えるといいです。ああ先生、遅かったな。すみません。司令、ご賞は。まあどうぞ。はい。先生、一体どこに行ったんですか？私は古川先生に会いました。古川先生で古川正夫。はい。是古川先生，你跟我看到一本啊？我是听講下暗伊要去錄音室，所以我就去遐等伊啊。なるほど。古川先生の会うために食事もいらないんだね。我是等伊錄音了。よかったでしょう。古川先生に会って。你有甲伊講啥？まあこの教会で古川正夫は日本一だね。どうだ先生、台湾の古川なれば。我是没有那改变的。先生の才能なら古川先生に負けないと思います。頑張れよ。はい。頑張れます。お腹空いたんでしょう。有诶，嗯，咱后日就要转去台湾啊，来东京嘛已经要3个月啊。是啊，1万年啊。1万年啊！敢讲你拢袂新闻台湾某仔囝吗？当然会啊。啊，无看你写批转去啊。阮牵手伊啊，真正是真严的啊！厝内代志拢处理甲好势好势，免我烦恼。伊去会社领月给的时阵，会为会社遐个人知影我伫遮的状况，毋是吗？甲你做伙这段时间哦，才了解讲哦，你到底做客的生活甲意志。你会当无眠无日伫咧做代志，连吞巴肚食物件你都无要无紧。你是真正要做台湾的酷教授？毋知影我有才调无？你要做台湾的酷教授？我咧，我嘛想要做台湾的台式和尚和尚。哦，哪这有啥物？毋知我有迄个才调无？うちの連中来ました。連れてきます。社長さん。社長。よく来ましたね。いいところでしょう。
皆さんにご紹介します。こちら定築の渡辺社長です。こちらが御社の看板のジュンジュンさん。ジュンジュンです。よろしくお願いします。お願いします。私は青春美です。どうぞよろしくお願いします。よろしく。東健と申します。はじめまして、どうぞよろしくお願いします。ジンと申します。はじめまして、どうぞよろしくお願いします。リンです。どうぞよろしく。さあ、座れ。東先生。台湾にもこんなダンスホールはありますか？いやー、あるけど、でもこんな高貴なところはないですね。じゃあ今日が初めてですね。社長、私も初めてだ。ここの規模はパリにも負けてないんですよ。いやー、そんな。日本人は何でもかんでもパリに負けてない、ロンドンに勝ってるって言いたがるんです。あなたも知ってるでしょ。まあそうですね。なんか飲もう。コーラ飲みましょう。アメリカから入った飲み物だよ。とっても珍しい。レディース、コーラ飲みましょう。はい。ご注文はコーラ5本、隣も。はい。社長。来到这后，才知影什么是正港的文明。这个舞跳，就是这个新时代的代表。我是感觉啊，这 jazz 啊，是我听袂上好听的，尤其是迄克隆贝塔，我了就好的。拜托干呢？我讲这舞跳引起两个人兴趣，完全是无共款的代志。是啊，一个吼是看气氛，一个是听音乐，完全无共款。是啊，所以这是一个是做厝的先生，一个是做客的先生。失礼します。どうですか、コーラホリボ。一点仔心中有伊的青草地。大丈夫、僕について。私あまり踊れません。せっかく来たんだから踊ってみよう。是啊，去看卖的啦。去啊，去跳谁啦？计划来啊！去跳一下，去跳一下。物件好啊，我们来到这紧去啦。对啊。